はい、こんにちは、厚田326です。今日はじゃじゃーん、厚田にも新造船が今日入りました。326が勤めたところの親方のところです。はい。326始まるよ。厚田に新造がやってきました。でかいね。星くん、はい、でかくないですか？でかいっす。星くんの顔もでかいっす。でかいっす。まんまるでかいっす。でかい。やっぱり松かなんかでしょ、あれね。あれいたらかっこいいね。かっこいいかっこいい。
でこれずっと乗ってるの。強いに強いにしろ。なんなのかダイエットになるんじゃないですか。ダイエットモードだ。今日にしよう。今日油がなくなる。分離する。そうなんじゃないですか。それでちょっと力入るから。長え